野田さんは補助からお越しくださったんですけれども、皆様もご存知のことだと思いますけれども、原発の立地自治体であった双葉町も当時町長でいらっしゃった方です。で、前代未聞の原発事故による住民避難ということを、体験なさいました。非常に貴重な体験を本日語っていただきます。遠慮はるばるお越しいただいた伊藤さん、どうぞ拍手でお迎えください。皆さんこんにちは。ただいまご紹介いただきました井上勝孝でございます。この事故以来、多くの皆さんには大変いいようにお世話になっているこの場をお借りしましてお願い申し上げます。ありがとうございました。ましたと言っても終わらないですね。終わることは皆さんはまだと言いますけども、まだまだ早いんだという言葉に置き換えていただきたいと思います。とてもとても、ね、まだという時期には到達しておりませんので、この放射能の事故というのの恐ろしさというのは、今日夜9時から NHK 特集するようですけども、だんだんと隠せなくなってきてますので、隠してたことがですね、どんどん出てきて、おやそうだったのかということがこれからいっぱい出てくると思うんですね。私はそれを想定しておりましたので、地震の最中にこれは必ず嘘をつかれる、騙されるという思いが強くですね、政府の言うことは全く信用しませんでした。それが正解ですね。誠に出たらいいです。今川俣町の情緒についてお話いただきましたけども、私たちが一番先避難した先は川俣町です。12日に夕方に市民が約4000名弱ですね。で、これがダメだと思ったのは14日3号機の爆発がですね、夕方には川俣町に放射能を飛んできました。これはなぜかというと、私は双葉町役場を離れる時から線量計、私がもう直に持って動いてました。それを行った先、川俣町の避難先の窓際に置いといたら、ずーっと線量、線がもう、触れてですね、振り切れちゃった。そして1レンジ上げないと計測不能なんですね。これはとんでもない放射線量だということで、どうしもう川俣町には入れないという思いに至りました。で、15日の午後ですか、川俣町の町長さんをお尋ねして、大変申し訳ないですけども、もうここはお世話になるわけにいかないから離れますということで了解をもらいました。で、その席上、大変放射能も濃くなってきましたけど、町長さんはどうしますかって考えてます。どちらを考えてますって聞いたらば、会津地方を考えてます。あ、だったら少しは緩和されるなということで、安心して私はその席を離れて戻ってきてすぐ、私の友人に SOS を出して場所を探してもらうことに頼みました。で、16日にはもう場所を決定しました。これにはもう国とか、あるいは県とか、どこにも我々の町民にも町会議員にも聞きませんでした。もう独裁者になるしかない。大きな決断するときは、後で叱られても、ぶん殴られても、ここは一つやるしかないという思いでですね、遠くの埼玉を選んだんですけども、正直言えばですね、日本から離れたかったんですね。これ双葉です。そしてその、異常なことは、こんなに急降下するんですよ。上昇は急上昇でいいんですよ。風が流れてて。あとはここに余韻っていうのがあるんですね。なんとなくだからこういう感じで下がるべきグラフがですね、こういうふうに持ってくること自体が、そしてもう限りなく低いところに持っていってるっていうのは、私ちょっとね、 NHK のグラフなんですけどね、映像なんですけど、本当かいなと疑ってます。
なこと言うのは私ぐらいですかね。731部隊を彷彿させる、治療はしないで研究だけ、観察だけした最悪の放射線影響研究所、最悪ですね、日本人の敵ですけどね。だからこれがですね、世界の放射線の被爆の影響をここでみんな隠しちゃってるんですよ、これでやったこと。まあ私は勝手に言ってるんですけど、福島の放映権、この検討委員会、経験と実績がこの人ないですよ。経験と実績があれば私と同じくらい放射能を浴びてからですね、いいか悪いか言えないんですよ。あれも私と同じ浴びた専門家いませんから。なのに安全だとかって言って福島県民を騙してますけど、この人もやがてどうなるか分かりますよね。一番いいけどね、それこれね、うん、福島県民を騙してるって私は思いますよ。だからやっぱり自分も体験して本当に大丈夫なのか、で県立医大だけが放射能陽性剤を飲んだっていうこともやっぱり謝罪しないといけないんじゃないですか、一回ね。県民に飲ませないで全部自分たち身内で飲んで、ほんであとは大丈夫だって言って、それは根拠がないですし、納得なんかでいいくないですよ。だからこの放射線でいわゆる県民健康管理調査の管理はなくなりますからね、県民健康調査の法的な立場はどうなってんだって私は県庁に確認したら、法的な立場はありません。いわゆる福島県の、保健衛生関係の部局から、予算をもらってやってるだけの話であって、外注を受けてやってる団体なんですね。だから権威が何かあるっていう裏付け、法的な裏付けの権威のあるものではないということは私は県庁に行って確認してきました。すぐ行くから県庁に何かあったら、先言いましたね、災害対策基本法、これは原発ばっかりじゃないですからね、全ての災害の基本法ですから憲法と一緒です、それは国民の生命身体および財産を災害から保護するためにっていうことの法律になってますので、皆さんはちゃんとこれを理解して、地方公共団体皆さんの、市並びに、県ですね、そういったところには守らせるように十分な、いわゆる自覚を求めてくださいね。ただ単にやられっぱなしにされないように、これは先ほどの、的なものですね、これから面白いところですね。これは原子力安全保安院の出した判決です。でこちらにちらちらっと小さいコマ3つ作りましたけど、これは追加しました。皆さんにはこれでは分かりにくくなっているので、こういうふうに追加します。厳正な各種の審査検査やってます。明確な安全規制体系になります。路頭規制法あります、定期事業法あります、安全審査指針ありますということで、事実基準もありますということで、安全規制やってますということですね。本院は関係企画の連携やってます。規制の質を高めるためさまざまな活動をしています。これをまた細分化します。これは保安員はということですね。保安員は国民の皆様のエージェントとして、これからも安全規制の質の向上に取り組んでまいります。科学的な視点と実効的な仕組みで安全規制に取り組んでいます。毎日現場で原子力の安全を監視しています。立派でしょう。これらもの事故なんか起こると思わないのが自然の姿じゃないでしょうか。よく私は加害者だって言われるんですけどね、原発立地のトップの町長は加害者だって言われるんですけど、こんなの見てるとやってんだなって思っちまいますよね。そして極めつけは要所要所を抑えた安全規制をやってます。その次のページですね、ここですよ。毎日の緊急事態にも日頃から備えています。で、現場から逃げたんですよ、この保安検査の12日から22日まで。だから感想では情報来ない情報来ないってぼやいたけど、自分の部下が現場からいなくなっているのに情報来るわけないじゃないですか。それを一生懸命総理は
遠出を仕掛けるんですけど、彼は足元を全く理解してない。自分の職員が現場から離れていて情報不明におかしいでしょ。部下の管理できない総理大臣になってますから、これ万一の緊急事態に日頃から備えてます。忘れないでください皆さん、私が言ってんじゃないですよ。公安委員は逃げ、もう逃亡しましたけどね、逃亡させましたけど、原本はこれです。これを私もらってるわけですよ、事故前から、ね、そしたらこれと違う行動をしてしまった、現場から逃げてしまったというと、これは何ですかね、汚職ですよね、職を汚したわけですよね。その被害者である国民の皆さん、私たちはなんで我慢しなくちゃならないんですか。頑張らなければならないんですよね。頑張ろう頑張ろうってよく言われてますけども、まあそこでね、カンソリーの感想です。私の無知の独裁政権だった、現地の情報を聞かなかった、私聞かれたことありません、報道対策協議会を立ち上げなかった、県民の避難を妨害して情報閉鎖をさせた。で、今度次に入りますけど、ここですね、見えますよね、字。当時はまだかなり後までメルクガンが起きないという方向でしたからということで、その方向を私は報告を受けたことはありませんし、情報を独占されているから私には何にも伝わりませんでした。で、ね、報道対策協議会があればですね、事故の主体者であり情報はここで発信することになっているわけですから、それを官邸が報告を受けて官邸が判断すべきものは判定する、そういうふうになってたんですね。それなのに当時の認識以上に危ない状況だった、自分だけ情報を知ってたんですね。当時の認識以上、当時の認識以上に危ない状況だったって、この言葉ってなんか日本語になってんだかどうだか分かりませんけど、彼は少なくとも知ってたということです。当時の認識以上に危ない状況だった、私は聞き捨てにできません。そしてね、私にはこの認識をしてませんから分かりません、未だに認識できません。福島のこれは市民の30万人避難の問題を取材された時の言葉なんですね。厳しい基準で避難してもらいたいと思うと同時に、一方で地域社会が成り立たなくなるっていう心配なんですよ。どうですかこれ、整合性のある言葉ですか。狂ってますねこの人。国の代表者じゃない、ないですよね。だから加害者ですよ、私。だからこの人が判断したから、もうこの事故のもう最初から今に至って狂っちゃったんですよ。報道対策協議会で判断すべきものをこの人は何でもかんでも介入して、俺がになっちゃったんで、おかしくさせてしまった。で、だけど彼は厳しい基準っていうのを知ってたんですね。知らないんです。知ってたんです。で、じゃあ福島はどうだったというと、当時24マイクロ、皆さんのところにちょっと修正していただきたいのは、この H が嫌になって Y になってるはずです。ここを H に直してください。ミスプリントです。このページの一番上のところで、24マイクロシングルとアワーなんですね。この時あったんですよ、福島市内は。これを単純計算すると、210ミリシーベルト。年間のね、1ミリシーベルトで今争ってますけど、20ミリシーベルトで安全だって言ってるのに、210ミリシーベルトあったんです。それを山下理論は、安全理論は100ミリシーベルトまで大丈夫だって言ってるんですね。もう大幅に210よりははるかに大幅に、まあ、安全だって言った人間が確認もしないでこう言ってるんですね。NHO は20ミリシーベルトって言ってますけど、10倍も高いんですよ。それを厳しい基準でよりも行政を守るために厳しい基準を捨ててしまった、犠牲にしてしまった。
で事故前の福島県の実測値は私も持ってます。これ四半期ごと、原子力センターから報告を受けてましたので 0.05 平均値ね、 0.05 マイクロシーベルトのマイクロシーベルトアワーですね、でしたから、それを24と3、まあ、1年になると 0.483、まあ、438ミリシーベルトぐらいだったんですね。これはデータ持ってます、1回持ってますから、こういうことになってました。これよりも皆さんのことを高いところがあるんですよ。神奈川県今もそうなりましたけど、一時高かったですね。だから正しい情報だし、説得するのはあなたの役割なんですよ。災害対策本部長ね、災害対策基本の方からして、この人は生命財産があって息のしない形を守ってきます。行政の形を守ってきます。息のしている住民を守らなかった。そういう心配を県民の県の中に皆さん持たれていましたので、やはりそういうところも言ってますけども、200万人いますけど、誰にどこで誰に聞いたんですかね。私は聞かれていません。この人の役目は災害対策基本法にのっとって国民の生命財産を守るようにあなたは仕事しなさいっていう仕事のバッファーというか、そういう役割を与えられているんです。聞かれていません。何も。非常に判断は非常に苦しみました。あなたが苦しんだって何もなんないんですよ。合同対策協議会で議論していろんな形が、はい、あるわけですから、その安全専門家もいるわけですから、原子力の安全保安の、ね、専門家も入ってくるわけですから、そこで議論すべきものをあなたがしてしまう、こういうことが福島市内、福島県内の現状です。まあ、こうして原発の事故隠しが始まってしまったんですね。まあ、福島県民は高い放射能の中で暮らさなければなくされたのである。これは田中俊一、今の規制委員長がですね、まだ規制委員長になる前に、福島県は高い放射能の環境で住む、暮らす知恵を身につけなければならないと語ってますからね。知恵ですよ。それで彼のパワーポイントに明記されています。そして福島県民は1ミリシーベルトのところで暮らすことないように差別通達されている。厚生労働省、県民の皆さん知ってますかね。差別通達されてるんですよ。だから22シーベルトで裁判をしてますけど、その差別通達を解明しないといけないなと思ってますね。現在未来と続く被爆の影響は福島県市町村、厚生労働省、文科省、経産省、内閣府の悪党によって続くことになってます。まあ、これからそのニコニコという姿を見ると、映像で見ると本当に憎らしい、本当に憎らしいですよ。私たちを見えなくしておいて、こっちではニコニコしてます。レベル0に持っていくためにどのぐらい努力すればいいんでしょうか。何年生きればいいんでしょうか。私は仮の町って一番先に触りました。それはこの構図を壊したかった。このゼロから始まりたかったんです。ゼロからプラスに向かって始まりたかった。マイナスからゼロに向かう人生と、ね、こんな不幸なことになってたんです。東京電力が事故を起こしたんですよ。にもかかわらず町民は、町の町民もゼロに向かう旅をさせられたんですね。ぜひ分かってください。事故の恐ろしさというのはこういうことなんです。寿命というのがあるんですね。まあ、最後になります。皆さんの自分の体力、知力、財力をですね、知ってください。無限ではありませんか。そして避難用の生活資金、別立てで蓄財してみてください。もう災害ごとに、もう災害列島日本ですから、避難計画をそれぞれ作ってください。正しい情報は来ないと思ってください。情報を待ってたら手遅れになりますから、避難先を探して、
何ルールとかを決めておいて、集合場所に決めておいて家族で共有して、事故時は災害時にはバラバラでもあるときにそこに集まれるようにしてください。行政の発信を待たないでください。原因が大きくなると必ず国は隠すことを考えます。隠されてもいいように自己防衛をしてください。そして何かあったときには早く遠くに逃げて、より安全の距離を保ってください。それが皆さんを守ることになります。私たちから学ぶことがそれになります。そんなことで、私がだいぶ時間をかけてやってしまったので残りの時間がないかもしれませんが、ここで一応準備をつけたいと思います。どうもありがとうございました。あと質問をお願いします。まず今日お配りしました資料をちょっと早めに皆さんが飽きる前に資料のご説明に入りたいと思います。こちらです。これはですね、当然にやるべきことが決まっております。おりました。これ平成20年2月18日決定でここに記載されていますので、2011年の3月11日はこの仕様に基づいて公表しなければならないんですね。アンダーライン引きました。ここはちょっと後でゆっくり見てくださいね。今日は端折りますから、米印ついたところは特に重要なところでしたので皆さんにも分かっていただきたいということで話をしてくれます。この、災害対策特別措置法における、原子力災害対策編というのの、決まりの中で特に皆さんに完璧にご理解いただきたいのは8ページ8枚目ですね。8ページ、下段に数字を書きますけど8、ここのですね、左上のマスの下の米印のことを見てください。原子力緊急事態宣言の発出以降における政府としての行動機関への発表は原子力災害対策本部で行うとともに、現地においては対策拠点施設とは区切られた、現地のプレスセンターにおいて原子力災害合同対策協議会が一元的に行うものとするというふうに決まりました。今回どうですか。枝野官房長官が直ちに影響ないとかなんとかね、嘘を言ってますけども、彼にはその権限がなかったんですよ。こういうふうに決まっていることに対して誠にあからさまの嘘をついても多くの国民の皆さんここまで知りません。したがって今回はこの次の新聞記事ですね、ベント前10キロ圏の放射能の拡散ということで、これはですね、ベントをする場合は周辺住民がいないことが確認されて初めて実行できるんですよ。国内退避したからといったって政府関係者は私の町民の国内退避の状況を知りません。私には一言もこの件に関しては情報を国から、どうした双葉町長、どうなっている現地はという問い合わせは一度もありません。勝手に彼は、12日午前3時半とかに、ね、記者会見をして国内退避指示したから連邦を私に退避しますというのを夜中に言っているんです。ちょっとテレビ見れません。私たちは家から離れません。うちに入れませんから。そういうことをやってですね、私たちがいるにもかかわらずベントの指示を出してしまう。電話一本で済むんじゃないですか。ファックス一通で済むんじゃないですか。双葉町長、現地の状況を教えろと。これを一切やらないでベントをやってしまう。そうすると次のページ、今度は横に見てくださいね。放射線が斜めの状態で申し訳ありませんが、
放射線を発散させて人の生命等に危険を生じさせる行為等の処罰に関する一つこっちだけこっちこっちこっちいいですか。子供たちが雇用しなければならないというのはここに書いてある。それから次の裏は、原子炉の露頭規制法みたいな法律ですよね。線量限度を定める告示というふうになります。一つ走りますので、ね、一つだけ言うと、あ、そうです、すいません、後でゆっくり見てください。最後のページ、それで地方公共団体の法人格とその事務というのが書いてありますが、この中で、一番後ろのページの中に、四角の中の丸16見てくださいね。地方公共団体は法令に違反してその事務を処理してはならない。なお市町村および特別区は公害、都道府県の条例に違反してその事務を処理してはならないということになっています。多くの被害者にはここを言いたいんですけど、ここまでなかなか到達しないから泣き言を語ってるんですけども、福島から避難されている方はここを注目していただきたい。そして自分の市町村長が何やってるか、先ほど言いましたけども、こちらの皆さんにボランティアで雇用をさせている、これとんでもない自分の住民をですよ、そういう状況をさせておくということは、これは発表ならないことを福島県内の首長たちはやっているということです。私は常に裁判を意識しておりました。これは事故前からですね。私の不作為でもって何かしら、町に損害を与えると必ず犯人とか、作為義務違反とかということで訴えられますので、これを気にしていました。だからとにかく住民を守るために必死でしたね。今でもそうですけど、皆さんのところに行ってませんけども、災害対策基本法というのがあるんですよ。災害対策基本法、これは後でページに出てきますけども、この目的にですね、この第1条、この法律は国土並びに国民の生命、身体および財産を災害から保護するため、防災に関し国、地方公共団体およびその他の公共機関を通じて必要な体制を確立し、責任の所在を明確にするとともに、こういうことも書かれているんですね。災害対策基本法に。だったら、責任の所在をまずはっきりしろということを要求しなければならないんですけど、福島県の首長たちは何やってるんですかね。自分たちは多くの被害者を抱えながら、こうだなんて言ってる暇はないんですよ。彼らは、一様に訴えられる存在にいるんですね。5年で解除されたから帰るんだとか、帰らなければならないとか、このために放射能のことを言うなというような圧力をかけてはいけないんですよ。彼らにはそんな権限ありません。あくまで自主避難ということで、こちらでこれから住宅 の支援を打ち切られるようになっているように思いますけども、これは新たな被害ですね。新たな被害、こちらでボランティアで雇用の支援されている方の費用の返済は東京電力が支払うべきであってですね、損害賠償請求ぜひしてほしいなと、泣き寝入りして自分の財布痛める必要は全くありません。まあ、そんなことで、ちょっと今度はパワーポイントの方に入らせていただきます。うまく皆さんにお伝えできるかどうか分かりません。ちょっとマスがちょっと変わってますので、一晩寝るとまた頭なんか変わるもんですから追加するんですね。どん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 追加して欲張っていろいろ追加してますので、ここはご了承いただきたいと思います。どうでしょう皆さん、これ読んで水かけられたって、泥水かけられたって何だって怒りますよね。だってかけられる理由があってかけられるならいいけども、不意打ちされたときに怒らないことはないですよね。それが放射能だったらニコニコしているそんな場合じゃないんですよ。
もっと怒っていいんですけどね、国民の皆さんに。怒ってください。これもですね、まあ、ないかと思いますので、ご覧になってください。まず皆さんはですね、今日来られた皆さんは、ここで津波被害に対する対応もできているでしょうか。あるいは、浜岡原発で原発事故が起きた時に対策できているでしょうか。できている方が来られたら、手を挙げてください。いません。大丈夫ですか、皆さん。私たちを見て悲しむんじゃなくて、私たちのある姿を見て自分を対策するのが私の願いです、皆さんに対して。私の言葉に感動されるのはあんまり嬉しくない。分かったと。じゃあ自分に置き換えて何とかしようと。これではダメだということで、準備してください。もう、今始まっても十分いいと思いますよ。正午過ぎから風向きがだんだんと東電の方から原発の方から役場の方に吹いてくるようになりました。こっちの方からこういう風に感じますね。こういう風に吹く風になってきて、朝は違ったんですよ。朝はこちらの方からこっちの方に吹いたんですよ。こういうで正午にはこちらから真横からね、これ真東ですけど、こちらはこちらから吹くようになって、だんだんとこっちに吹くようになって、でこれが吹くようになった時にどこで感じるかというと、ここにフラッグ、旗があるんですよ。町の旗がね。で、朝からもうずっと風向きに行ってました。ああ、風向きが変わってきた、変わってきた、変わってきた。あ、どうしようもないなと思ったときに、警察官一人、私に相談についてました。東京限界ですよ。風が立ち上げてきました。この窓に置いていた線量計が上がってきました。ああ、やっぱりそうだな。分かった。で、ここに5、6人の職員いましたので、私は最終退避命令を出しました。指示じゃなくて命令ですね。で、退避させたんですね。あれ、これに行っていいんでしたっけ。これに行っていいんですね。いや、私の前の町長が作ったんですね。で、私、嫌でね、外したいなと思ってますね。だけども、なんか、ずるずるしているうちに、こんなになっちゃった。今度は残しておきたかったんですけどね。何を考えたか、今度の状況は、わかりません。手触りなんですよね。恥ずかしいですよね。この原子力を推進した組にすれば。だから、わざわざ残しておきたかったんですけど、外しました。残念ですけど。このクエスチョンが来ましたので、事故直後、情報は入ったのかということです。東京電力から夕方ですね、十条通報が来ました。その後、15条通報が来ています。それからもう無数にこの通報はしょっちゅう来ていました。で、一番私の反省点はですね、これが来た時には避難の準備なんですよ。これが来た時には避難開始だったんですね。だとすれば、この通りに行けば11日の17時ですね、17時には避難開始だったんですけど、防災訓練で、先ほど映像をお見せしたのは前の年の防災訓練の映像です。防災訓練、あるいはその避難のマニュアルの中ではですね、総理大臣が避難指示を出すことになってたんですね。だから緊急事態宣言する前にもうこれ来てるわけですから、
これが来た時点で緊急事態宣言を出して、そして避難指示を出すべきだったものが、次の5時44分まで私が待ってしまった。要するに、あまりにも総理が出すもんだということにこだわってしまったためにですね、遅くなってしまった。来ました、これ、いっぱい来ました。もうしょっちゅう来るんで、何をどのように分析していいかわからないくらい来ていました。国からは、あります。後ほどスライドでお見せしますけども、5時44分の避難指示だけ、12日の、その前もあります。その後もあります。県庁からは2キロ以内のね、20時何分50分でしたか、2キロ以内の避難指示は、おそらく県庁では見てやらなかったんですよね。国よりも先に出しましたから。あの状況で。あと、生徒センターっていうのは、合同対策協議会 の現場です。ないんです。で、県警から11日、夕方5時頃ですか、第1回の町の災害対策会議を開くにあたって、職員が、庁舎にいた警察署員から、何やってんだ、原発壊れんだから早くそんな会議なんかやってるところじゃないじゃないかって言われてもですね、私自身もその時はピンときませんでした。まだいい方に考えてたんですね。これが来ていながら、ここは私が訴えられるところの大事なところだと思いますね。訴えとか教えてですね、ちょっとね、誰も訴えませんけど、そのうち訴えるじゃないですかね。ここは私の大失敗です。しかしですね、現実的に避難するってことは国がやっぱり発令しないと受け入れるところができないんですよ。受け入れてもらえませんもんね。だから非常に国と現場と連携を密にしないとダメだったんですね。情報が入ったのかというのは、役に立つ情報は入ってなかったんですね。役場で何が起こったか。一番先は津波でした。津波で、24人ぐらい死んでますので、そちらの対応と、あとは、3カ所のブラックがですね、津波で流されましたので、そちらの方の住民の避難をどうするかということを一生懸命役場としてはやりました。地震だけの被害者の対応はほとんどできませんでした。この津波の被害の状況確認もどんどんと夕方が夕暮れが迫ってきてですね、正しい状況確認できないのと、その津波のいわゆる収束がない中で、いつまた波の高い津波が来るかっていう恐怖の中でですね、丁寧な捜索ができなかったんですね。一般住民の避難場所確保と医療食料品の確保と、場所と医療と食料の確保を指示しておりました。原子力発電所の現場状況はですね、東京電力の広報部員が役場に言いましたけど、彼らは正直にいろんなことを言いませんでしたね。一番頭に来るのは、午後10時30分と役場周辺のところに住民がうちに入れないから役場に避難してきました。その住民に向かって、確かな情報ではありませんが、住民から聞いた話ですけども、まだ水あるから大丈夫だ、10時半頃です。その後東電から の自己報告書を見ますと、8時には水がないようになっています。もう大幅に嘘をつかれています。私その話聞いたのはだいぶ後からですので、もう当然叱るわけにいきませんでした。でも唯一テレビの情報に頼っていました。先ほど説明しました別紙の中で、政府のオフサイトセンターの中にある、現地対策本部、政府が速やかに立ち上げることになっていましたので、それができて、そこから本当は情報を来なければならなかったですけど、
それは一切ないんですね。県からもないんです。先ほど言ったあの 県に対して開示請求したら保有していませんという回答ですね。私たちは本当に情報のない中で何やっていいかわからないというような状況であったということなんですね。まあ、それでも対策会議を開いた、あるいは防災の行政の線で、まあ、発信をしたりはしましたけど、この発信もですね、津波はもう来てしまいましたね。で、もう流された地域はもう流されていますので、再避難というわけにはいきません。もうおのずと避難してきましたので、津波の避難、地震の避難という呼びかけはできませんでした。やったのは次の日の避難指示を受けた後の発信ですね。当日はできませんでした。大和17行政区があるんですけど、そこの区長会議もできませんでした。消防団会議、消防団長は来ましたけど、私のところに消防団会議はできませんでした。もう日暮れと余震とこういったもので混乱してましたので、かなり余震強かったですね。だから十分な機能は果たせたとは言えません。防災行政無線は役に立ったのか、バラバラです、結論から。でも、一方的であっても、続けるしかなかったですね。もう、これは役に立っていることを想定して続けるしかなかったです。道路は、無駄無駄にされたのし、いろんなことが壊れて、交通がうまくいって、停電が発生している。いろんな部分で、それがない状況になっているんですから、もう想定でやるしかないというのが実情です。聞こえなかった地域がありました。昨日は半分だったんですね。停電もありますし、地震で壊れたのもあります。機能しない地域が、その停電と故障で、存在しました。聞こえにくいところは、カッコに配布しました。これもですね、十分機能したところとしないところがあります。壊れて、そのまんまになったことは、当然に伝わりませんでした。十分ではありません。まあ、本当にこう、防災行政の線が役に立ったかの検証にはまだ至っていません。いつになるかわかりませんけども、マッチとして事故の検証してもらうことを願ってますけれども、まあ、まだまだ町民自身の心が落ち着きませんから、こういう状況に なるのがいつになるか今のところ分かりません。クエスチョン読んで町民へのご参加をできたので、正確な情報を把握することが困難だったためにですね、本当に12日の避難指示、政府からの避難指示を受けるまでは何を伝えていいか分かりませんでした。だから機能してません。あとはみんなが移動しちゃった。普通じゃないんですね。行政府の単位も普通じゃないんですね。だから行政府長さんが気を利かして住民の安否確認してくれているところと、全く自分自身が被害者になって固まってしまった区の区長さんも存在していました。あれが通常のようにすぐ電話連絡でそれぞれの区長さんに住民の安否確認ができればいいんですけども、あのぐらいの惨事になるとそうじゃなくて、命名が自分自身が命の確保のために避難するかなかったと思います。私は防災無線で避難を呼びかけたのは午前7時半ぐらいかと思いますね。で、午後2時まで断続的に最終退避まで
あの次に、発声、発声の言葉は申し訳ありません。急いで使います。声ですね。声です。発声いたしました。修正してください。声です。役場の中の職員のですね、町民の避難に比例して職員をつけさせましたので、午後には正午頃にはほとんど職員が出払って避難者と一緒に行動してました。もう防災行政無線の前で呼びかける職員がいなくなったんですね。そこに当年の広報部の若い社員が2人いますので、そのうちの1人に指示をして、お前はここに座って叫べと避難指示をとにかく叫び続けろという指示をして、午後2時までは続けました。12日以降まで残ってた町民は後から聞くと結構いるんですね。ばっかりしました。俺もいたでもないと思ったらば結構いてですね、放射能の怖さを分かってないのかどうか、分かってないからいたんでしょうけどね、まあ、がっかりしました。で、把握できたのは、川俣町に12日の夕方を渡してきましたから、そこで把握できたのは自衛隊に頼んでですね、自衛隊の特捜者に、逃げ遅れた住民救出のために、夜中でも何度も行ってもらいました。だからある程度やったのかな、それは家族からの申告に基づいてやりますので、あれとあれとあれが残っているというのは昭和の資料がありませんので、申告に基づいて、救難を救出をお願いしました。まあ、いろんな家族がいてですね、いわゆる死体不自由者がいたところは自分だけ逃げてきて、落ち着いたらさあどうするか、周りから責められてね、お前どうしてあのあれを連れてこなかったんだって叱られて、私のところに来て、私も叱りましたけど、何やってんだ、じゃあもう自衛隊にお願いするしかないと言って、救出をお願いした例もあるんですね。本当に何をどのようにやったかわからないくらい、もう即実行ですね、こういうことでやってきました。だから皆さんのところで、事故が何かしら大規模な事故が起きたときには、本当に自分の責任で逃げるしか自分の身は守れないように、もう決めつけてください。政府のことは当てにならないことはありませんか。政府とか行政は当てにしちゃダメですね。私を含めて行政が当てにしたらダメなんですよ。すいません、ちょっと私は、なんか、あの日以来、喉と鼻がおかしいんです。今朝は鼻血出ませんでした。大体毎朝出るんですけどね。多分今日、帰りの電車などで出てしまう。それくらい毎日、昨日は朝晩出ました。勉強会に来て、その会場出た途端に行ったんですね。もう、美味しいも嘘じゃないですよ。知らないやつをね、嘘ついてるんです。本人はいたって真面目に対応してます。町民の、町民からの問い合わせと町外からの問い合わせをあぶってお答えしますけども、これね、皆さん本当に行政は、皆さんの行政は 1% だと思うんですよ。職員はそんなに 3% か何かっていうのは定数削減って定数条例ありますから、それぞれの行政区の行政のあるの資料なんでも、だから 1% の、禁止なんです。 1% の
職員で 99% の住民をカバーするということは不可能ですから、だからそこは考えていってください。この時川俣町に拠点を設けた時に有線の電話1本だけ使えたんですね。そこに今度でなぜか分かってしまったの、電話番号全国からもう受話器を置くと必ずまたもう置けないくらい全国至る所から安否確認の情報を要求されたんです。こちらだってまだ昭和期に来てないのに、どうしたどうしたと、これ心配なことは分かりますよ。こちらだって心配なんです。だけど私たちが使いたい電話は使いませんでした。その時まだ携帯使いませんでしたね。機能不全になりましたね。それで参りました。一番困ったのは誰々いくらって言うんですね。その誰々って誰だって聞くと分からないんですね。どうしてるって聞くんですけど、どこの誰だって分からないんだって言うんですね。俺には答えようなかったんですけどね、北海道かどっか遠いところからかけられた人いましたね。だから同性の能力っていうのは今回の事故においてはもうオーバーワークだったんですね。もうできない、対応できない、もうあとは気の利いた町民もいますから、この人たちはもう自分の決断で町の誘導に限らずもう避難していた人も相当過ぎました。でかなり遠くまで避難していた人も相当過ぎました。まあこれちょっと問い合わせとクエスチョンとこの回答がまあ一応増えてきたんですが、おかしいですけど、医療関係ですね。これは一番悩ましいことですね。透析をされている方一番悩ましいですね。だってそれぞれの地域ではマックス状態になっているんですよ、医療関係は。病院も満室、順番待ちみたいになっている時にいきなり押し込むわけですから、それはもう、まあ重い、その定期的に処置をしなければならない方は特に自分の避難経路あるいは避難場所、避難方法は考えておいてください。行政は無理です。この緊急時は無理です。町民の家族構成が分からないと答えようがありません、できません。なぜか住民台帳を役場に置いて逃げちゃったんですね。だから詳細に答えることは不可能でした。支援物資ももうまばら模様で届いたところと届かないところがありましたので、川俣町十何箇所ですかね、10箇所ぐらい分散避難したんですけど、ここでその味噌汁を作ってくれるところと作ってくれない地域があってですね、あるいはおにぎりが1つしかできないところとか2つとか、あるいは漬物を出してくれるといろんな格差が生じてしまった。そこの地域の思いやりがあってですね、地域の思いやりの差が出ちゃったんです。そうするとこの待遇に不満を持った町民がですね、役場の職員を突き上げるんですね。それでもう一時避難というか最初の避難というのは3日しか持たないなと思いましたね。これは川俣町で放射能が来たからじゃなくて、もういろんなことで言えます。甘えっていうか、それはもう気持ちを思いしてるからそれは分かるんですけどね。でも受け入れてる方も非常に辛い思いしてるんですけどね。すなわちどこに出てきますから役場の職員は年中庶民から叱られてました。まあ、町全体で避難するということはまず不可能に近いということですね。だから慣れようにしかならないということですので、先ほど言いましたように 99% の住民が 1% の町職員が対応することになるわけですから、どんなことしたって無理なんですから。この無理を押すと職員も病気になりますから、そうするともっともっとひどい状況になりますので、私は職員を守るように心がけます。負担を過剰な負担をかけないようにしました。
でもやっぱり徹夜をした時に何人もいますから、だからだってその避難したブロックの中に健常者と傷病者もいるわけですから、傷病者が対応するとおむつの失敗とかいろんな問題が出てくるわけですね。それをやるとやっぱり徹夜になっちゃうんですね。町全体で避難するということは全部壊れるわけですよ。もう今から明日がないわけですね。想像してくれどんなになるか、これが全部一瞬のうちにずれちゃう。その結果、町民に不要な我慢と頑張りが要求され、肉体的精神的な負担が天文学的な数字になっている。今晩の NHK でどういうふうに行動されているかというのは皆さんも負担していますね。特別増税によって、なぜ皆さんに負担をかけたんでしょうかね。日本政府は卑怯者ですね。で、東電にお金を湯水のようにやっておいて国民に負担をさせて、ということはどこかで皆さん声を上げないとダメですよ。配慮になっているのと女性になっているのとはかなり無理なことをやってるわけですよ。これが町民にもそれを要求されているということですね。もう今どこに行ってもですね、いい方法はないよ、あなた方が避難するんじゃなくて原発だけ避難させればそれで済むんだよ、考え方変えなさいって言ってるんですね。薩摩川内市役所に行きました。市民の皆さんは避難する義務ありますかって市役所に聞きました。答えに答えました。市役所は挙句に義務はありませんという回答を出しました。伊方町にも行って、伊方総務課長にも同じ話を聞きました。避難する義務はないんです。にもかかわらず避難せざるを得ない状況に追い込まれるのが原発事故ですよね。まあ避難先というのは1時、2時、3時ぐらいまでやらないとですね、落ち着きません。1時でうまくいくっていうのは全くいきませんから、まあ、3回目でようやくなんとかという感じになると思いますので、皆さんがもしそういう場合になったらば一時で完成する完結できるというふうに思わないでください。で、私は川俣町を福島県から紹介されて、そちらに町長に打診をして了解をもらってそちらに移りましたけども、やっぱりですね、川俣町に対してはものすごい負担をさせてしまいました。後で出てくるかもしれませんけども、私たちのためにおにぎり作るんですけど、皆さんぐらいよりもっと多くの人がおにぎり作りやるんですよ。3食で朝は早いですよね。ものすごい負担になりますし、膨大に米なくなっちゃうんですよ、ね、川俣町から米がなくなったっていう話も伝え聞いたことあるんですよ。そうするとそれぞれの農家の方の保有米、それを持ってきてくれて、おにぎりを作ってくれたということになってですね、だからさっき言ったように、3日が限度ですねっていうこと、1万3000人の町が6000人ぐらいを収容すると、無理がきますので、その無理も私は感じておりました、放射能の理由もありますけど、川俣町の無理っていうのも考えていました、それと放射能があって川俣町民が避難できなくなる恐れがありますので、長居すると私たちが、そういうことで私は柏崎市長岡周辺にお願いし、片品村にお願いし、スーパーアリーナにお願いして、最終的にスーパーアリーナを選択したんですけど、この選択理由、選択理由は各避難箇所におけるその待遇のバランスの問題、それを考えると一箇所で同じものをみんなで食べる、同じ状況になるということになると、これは役場としてはうんとやりやすいですよ。これを違って片品村あるいは柏崎も分散でした、そちらを選ぶとですね、また同じ問題が
持ち上がりますので、私はスーパーアリーナで行こうと、そしてそんな5年10年で帰れる話じゃないんだから、キャパシティね、受け入れる方のキャパシティを考えると大きい方がいい、大きい方がいいですよ。私たちは7000人弱でした。これを7000人のところに避難してもらいますね。想像絶しますから。だから70万とか700万人のところに避難すると、どこに住んでるかわからないぐらい、今は空き家がいっぱいありますからね。だからその幸いにして住居に困らなかったっていうのも幸いしてるんです。これがもう絶頂期で、バブルの絶頂期で空き家がなかったら、私たちは今のような生活は無理だと思うんですね。そういうこうなんか背景もありますので、まあ大きいところを選んだということで、幸いにも受け入れてもらったと思いますね。だから受け入れ先のキャパと避難者数の対比が必要です。このルートはですね、何年も何年もかけて福島県庁に避難のための道路整備をお願いしてきたんですよ。だけど福島県庁は予算をつけずに、部分改修で十分な改修をしないためにですね、こんなに通常1時間で通れるところを8時間もかかってしまう。最悪ですよね。その渋滞しているところに1号機の爆発物が飛んでいっているわけですから、こんな悲惨なことってないじゃないですか。見えないからいいんじゃなくて、やっぱりこれは許せない被害にあってるんですね。私たちは予測してないんじゃなくて、何かあった時の道路改良はずっと私の前の町長、その前の町長から双葉郡としては県に対してお願いしてまいりました。でも作ってもらえなかったんです。政治力がなかったのかもしれませんね。幸いにして道路がもう通れないような状況にならなかったから良かったんですけども、なんとか通ることはできましたけども、大状態に入ってしまったですね。皆さんはだから何か起きた時にどういうふうに、どこにどのように避難するかという計画は即作っておいた方が私はいいと思いますので、お勧めいたします。最近言わなくなったんですけども、あえてまた出しました。燃料がなくて走れなかった車ってのは相当あります。その乗り捨てをして誰かの車に乗っけてもらって川俣町に来たっていう例が相当ありますので、ギリギリまで空にしないようにしてください。車で燃料タンクに半分入っていればですね、かなり走れますから、これは絶対心がけてください。ちょっと飛ばしましょうね。先ほど言いましたけども、炊き出しについてはこのようにですね、おおよそ計算してみました。約双葉、浪江、総南相馬、約6000人ぐらいかなというふうに想定しています。この6000人を3食2個でやると3万6000個ですね。これを3日お世話になったとすれば10万8000個。暑くて大変なんですよ、あれ炊きたてやるから。行列作ってやってたんですよ、おにぎりだーっと縦並びしてですね、みんなで、私避難所に行ってあったその救援センターに顔出して、警長に川俣町から言われてですね、
顔を出して、まあ、お礼を言ったんですけど、これはこれはもうお母さんたち本当に大変でしたね。1万3000人の中でどのぐらいじゃそれに携われるかというと、そんなにはいないんですよ、ね、もうだからその中でできる人が、まあ、多分1000人ぐらいは動いたんじゃないでしょうかね。そうすると膨大なことなんですよ。これを政府は支援するとか、こんな苦労を知ることもなく、今ね、区域の見直しだなんか勝手なこと言ってますけど、こういう思いをしたときに何考えてるのか、日本政府っていうのはもう本当に許せませんね。許せませんよ。戦争なんかやってる暇ないじゃないですか。まず私たちをなんとかしてね。もう一つ言いたいのはオリンピックですよね。景気のいい話してるんですけどね、私たち真っ暗ですよ。まあ、県内避難から県外避難へということですけど、まあ、先ほど言いましたけど、3号機 の、 あの放射能を観測したときにもう決断しました。で、私たちがいると川俣町民の避難の妨げになる。それから双葉町民を被爆から守るために被爆量の少ないところを探しました。災害対策基本法の先ほど読み上げましたね、目的第一条にある定めを遂行するための行動でした。無策の行動ではないです。私の行動は必ず裏付けあります。裏打ちあります。私の理想は国外に町民を避難させることでした。現在は中途半端な状態にあります。当然のことをしただけなんですね。これ決まっていることをやっています。なぜ国外かというと、中途半端に避難するとちょこちょこ帰るんですよ。双葉に帰られて困るから、こちらに避難されたにもかかわらず帰っちゃうということは、その時にもう瞬間被爆してくるんですね。よく医療被爆と、あの放射能今度の事故の被爆のなんか対比をして大したことないということに使ってますけど、瞬間被爆を連続でするんですから。医療被爆は1回被爆ですよね。それは何ミリシーベルトかは分かりませんけども、しかし、まあ、CT が一番高いんですけどね。だけどそうじゃなくて放射性物質を取り込んでしまう恐れがある。だからそんなことをさせることは望まないということで、私は町民を守ることは町を守る、町の形を守るんじゃないですか。町民を守ることは町を守るということで、国外に出すとそう簡単に帰れないだろうと。そしてどうせ日本はろくな国でないからいや本当にそうですよ、皆さん笑ってくるよ。これだけ膨大な借金してケロッとしてね、景気景気なんて言ってるけども、景気じゃないですよ。もうとにかく景気、中身のない景気を食わされて、塩で作った景気を食わされるのが今現実なんですよ。これだけ借金作っておいて公共事業に金使うっていうのは今はもうダメですからね。要するに人口減少の中で日本はインフラ整備したときに、インフラの整備じゃなくてインフラ の、 メンテナンス、この費用を計算しないようにしてるんですけど、皆さんが通っている橋、おそらく双葉町で何千箇所ありましたから、ちっちゃい橋の、これを修繕する費用というのはもうものすごい費用だったんですよ。単年度でできませんでした。だから長期計画の中でやろうと思ってましたけど、膨大な橋だけですよ。もう橋の上通ってる人は分からないんですけど、裏に入ってそこを見るとひび割れから鉄骨が錆びてるから、いろんなことで危ない橋ばっかりなんですね。日本は今高架橋がいっぱいありますけど、そのうち余しますよ。日本は政府はものすごいメンテナンスかかるんですからね。だから日本には魅力を感じてないというふうに言われますけどね、感じてませんでした。病院から病人を避難させる、これはですね、今日こちらの会場にもおられますけども、この問題を詳しい方に来られてますけども、双葉病院あるいは高知病院の方もいましたけども、払い回しされました。バスに乗ったけどもどこに行くかわからない中でバスに乗っちゃったんです。
で、行くところ行くところ受け入れが断られてたどり着いたのはですね、いわき市の豊陽高校、まあこれ代表的な話ですけどね、豊陽高校の体育館についてですね、3月12日から13日にかけてバスには看護師乗ってないんです。おむつもないんです。受け入れて体育館に暖房設備というか、体育館って暖房設備ありませんからね。あとは毛布とかそういった受け入れの資機材はないわけですから、ものすごかったです。このここの校長先生はよく知ってる校長ですけどね、名前はと言いますけども、踏んだらけ踏んまみれでなんとかしのいだんですけどね、亡くなった方もいたでしょう。こういうようなことを現実に起きてるんですよ。もっともっとひどいことが起きてます。福島県内では報道されないんですよ。こういうのは絶対報道されないようにしてますし、報道はもう本当に正しい報道をしていると私は思っていません。で、そんな後始末もせずに再稼働なんて言ってるから、私は憤りがあるんですけどね、子供あるいはこういう、傷病者の扱いは福島県は最低でしたね。先ほど私に回答してよこした避難生活計画があるのかと言ったら、ありません。簡単に回答するぐらいの福島県なんですよ。福島県がかわいそうだなんて思わないでくださいね。かわいそうなのは福島県民ですから、くれぐれも注意してください。福島県がかわいいから物を買ってあげようとか行ってあげようなんていうのは、これは、変に誘導されてますから、大変です。皆さんも抱えてると思いますね。高齢者あるいは、それぞれの病気を持った方、全くベッドに寝ている方、動かせない方も、動かしちゃったんですから、動かしちゃいけない人も動かさざるを得なかったんですよ。だから今度の、薩摩川内の防災計画の中には、避難計画の中には動かさないっていうふうになってるようですけどね、これもまたいかがなのかなと、飯舘村の話しましょう。飯舘村は当初から放射能の問題はなんか隠蔽されてましたね。で、今中さんたちが騒いであのようになりましたけど、その中で唯一避難しないで今日まで来ているのは老人施設ですか。ずっとずっと居続けるんですよ。で、そこに通って、職員は通ってました、福島市内でうどん屋さんの職員と会って雑談した時に彼女ら涙ぐんでました。かわいそうですね。あれだけ時間あるわけだから、時間かけて私は避難させるべきだったと思いますね。今の村長のやり方は間違ってますね。皆さん、福島県庁が初期対応で汗をかいて県民の避難とか県民のその保護というか、そういう姿マスコミで見たことありますか。ただただ県庁の記者会見とか、あるいは知事が少しマスコミに出て何か喋るぐらいで、私は汗かいた姿見たことありません。県庁が風評被害って言い出しましたね。こうって言いました。救済してないんですよ、県民の救済。この犠牲が子どもたちですよね。今少子化の時代に入って日本はどうすべきかというのが最大の課題なんですけど、いわゆる子どもに対する養育費は国費で出すべきです。私は23年の末から給食センターを新築しましたから、開設にあたり、給食費の、府県からいただく給食費に町の税金を追加しました。追加して1食あたり
あの子供の成長に必要なものを町からプレゼントで予算化しました。実行できませんでした。23年の4月からですね、予算化して、この新しいあのもう最先端の給食センターを作ってですね、あのお昼の食事は家庭から分離しろ、独立させる、それぞれに差がある、だから町としてその子にとって必要な栄養素を含めたあのものをあの食べさせろということで予算化してました。これはまさに今福島の復興を考えれば、子どもたちがこちらでお世話になる、雇用でお世話になる、それも知らん顔してニコニコしているあんな知事じゃダメなんですよ。恥ずかしいじゃないですか。人の風上に置けない人間ですね。高齢者だって一緒ですよ。知ってるんですよ、放射能の危険は。彼らは県知事ね、佐藤知事は当時ね、爆発、3号機の爆発を受けて被爆の影響がないということを言えと東電にテレビ会議で言いましたね。これはもうハレンチ極まりない、いわゆる確信犯ですよ、知ってるわけですから。だけどそれはあの東電は、まあ、受け入れしなかったんですけど、ね、スピーディー情報を止める、用水剤服用を止めた、これは基本的人権、まあ、いわゆる今日の本題の憲法、これに抵触する問題です。これは何とかしないといけません。私一人でもこれは許しません。許せないんですよ。これから説明することを見ていただくと、許せることではないんです。これこれとこれね。そして避難しなくてもいいようにしてしまった、対応できないから県庁は基準を上げてしまったんですね。通常 6000CPM っていうのが、まあまあなんともしょうがないかなっていう基準ですけど、事故前は 100CPM が通常でした。事故前の環境ですよ。で 300CPM 感じた時には東京電力は慌ててその地域の計測と除染という作業をしたんですね。これはもうほとんど皆さん知らないでしょう。 300CPM ですよ。それがね、 6000CPM まで妥協しても、まああの場合しょうがないなと思ったんだけど、それを1万 3000CPM に上げて10万 CPM に上げてるんですよ。10万。だから避難しなくてもいいように作り上げてしまう、メイクドラマですよね。こういうようなことをやらかしておいてニコニコ笑ってこうだって言ってるのが今の福島県庁ですけど、私は許せないんです。この一連のことを知ってるから。まあこんなことで法律は守られ、法の支配を破り、怪しい専門家集団で上借りし利益の喪失をさせております。県民にも国民にも。結論から言うと、私の、まあ、独断ですか、私の判断ですけど、守られておりません。原発事故は何をもたらしたか。この汚職の蔓延だと私は睨んでおります。職を怪我した、職責を怪我したんですね。やるべきことがこれから後半でご説明しますけども、怪我してしまった。そして嘘の歴史を残し、限りなく国民に我慢と負担を与えたんですね。原発事故は間違ってますか、皆さん。これはじゃあここまでにしましょうか。はい、じゃあまずどうぞ。じゃあ今私今裁判中なんですから、東京電力から出された証拠資料の中の、3枚、お見せします。これはですね、どういうことかというと、このここを説明したいんですね。ここそしてこの東京電力が全部皆さん悪いと思うでしょう。悪いんですけどね、でもこれ正しいこと言ってるんですよ。
じゃあこれ正しいことを言わないのがこれね、このこういう姿が正しいんですよって答弁は言ってるんですね。緊急事態制の変遷ですかね、本来の対処方法、原子力災害対策本部の権限のほとんどを現地対策本部へ移植し、オフサイトセンターを中心に対応するっていうことになってるっていうことが東電で喋ってます、ね、いやまあ文書化してるんですよ。そしてここにですね、注意していただきたいのはこういうふうに決まってました。で、管制権がいるのはここなんですよ。いいですか、皆さん。メインはここなんですよ。ここに町も入る、県も入る、関係者が全部入って、ここでいろんなことを決めるんですね。避難の範囲とか、スピーディー情報をもとに、おっしゃるとおり、要素剤を服用させるとかね、細かいことをここで決めるんですよ。あるいは避難の解除、いいですか、町も入ってますよ。これをですね、これが基本的な姿を東京電力がちゃんと出してるんですけども、なんとこれをですね、もう破っちゃってですね、これは次のページなんですけど、緊急時 3.11 の19時03分から12日の未明っていうのはこういうことになってますって東電がしゃべってます、ね、こういうふうになっちゃったんですね。こんな変な流れになっちゃったんですよ。で、大事なところが機能しなかった。で、私らは情報こういう形になっちゃって、住民に適切な避難指示も何にもできなかった。先ほど言いましたね、国から何もなかった、これなんですよ。これは明らかに原子力災害対策特別措置法の第23条に違反しています。一番最初ご説明しました、小さなね A4 番の続きありますけども、その中にありますので、後ほど見てください。そこにやることになっている。で、町はもう連絡来ませんし、機能させてない。なぜ機能させないんだっていうと、菅総理が当時の池田経産副大臣にここでこの機能をしろという移植をしてないんです。移植を未だにされてます。今の高木さんですかね、今ここにいるこの代表になっている。おそらく安倍さんは移植したのかどうか分かりませんが、菅さんは移植しないから県民が移らなかったんです。こういう状況になってました。そしてその後ですね、この次は3枚目はこれになってます。これが3月15日5時35分以降はこういうふうになって、菅総理が東京電力に乗り込んで政府と東電の合同対策本部を作った。ありえないこと、想定外なんです。これはオンラインの姿を犯したってことですね。だから東電に行って作ったっていうのはあれおかしいんですからね、違法ですからね。そしてその結果、作らない、なんか福島県庁で何かしらやってるんです、今でも。第1回から今何回目なのかな、分かりませんけど、いろいろ協議してるんですけど、現在、主役である地元の町住民は、この協議に入ってます。排除したんですね。こういうことをやってるんですよ。やっちゃったんですよ。
本来ならここで避難エリアとかいろんなものを決めるわけですから、10キロ20キロとか何キロとかっていうものはここで協議するんです。だから自主避難とかなんとかって言って、あの打ち切りだとかなんか言われてますけど、その人たちはこういうことに 気づかないから、なんかこうお願いしますっていうような形になってますけど、私の立場から言うと、こういうホスプレだと言うべき方たちなんです。あの自主避難なんていう勝手なことを作られてですね、泣いている方いっぱいいますけども、泣いちゃいけないんです、本当は。被害者なんです。